ペットが喜ぶペット用品参戦。ペット専用マッサージ機器。ペットの健康維持に役立つマッサージ機器。筋肉のリラックスや血行促進に効果があり、一般的にはまだあまり普及していないアイテムです。ペットのための個別カスタムグッズ。例えば、ペットの名前や似顔絵が入った特注のフードボールやベッド、一般的なアイテムをペットの個性に合わせてカスタマイズしたものは他と差がつきます。ペット向けの瞑想アプリ。あまり知られていない犬や猫のためのリラックス音楽や瞑想アプリ。ペットにストレス軽減、安心感を与えます。